ております。あー、いい。僕の島は年に往復3回の5月と10月と本場所ございまして、もともとは薩摩藩の人間たちと要は武力では勝てないので牛では勝てるというそういった草木ですね。うちの子供たちに見せようと思って見せよう。トレヨシといいますけど、このワイドブシっていうのは皆さんがご存知の方であの津田山豊さんという方が作曲をされまして、作詞は和光園のレンズ研究所されておりました里村谷蔵さんが作詞をされた曲でございます。もう闘牛の取り組みの際の合間につながっていただいて、皆さんが僕だと思いますので、もしよろしければ手拍子足拍子取り組みの方もよろしくお願いします。ワイドブシでございます。